ちょっと天然。大沢たかおの名言6選。野菜は食べてないけど、牛が牧草を食べてるから大丈夫なんだ。光がいっぱい入る家が好きで、朝はサングラスをして起きるようになった。朝、顔を洗うのは眠気覚ましのためだと思っていた。眠気を覚ましたくないからずっと洗わなかったんです。よく暑いんですねと言われる。人生で落ち込んだことが一回もない。スーパーだと間に合わないんですよ。自分の体への肉の供給量が。エビフライはタルタルソースを食べるための棒。